はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校受験対策の刺繍シリーズ第35弾をお送りします。で、今回はこの14問やりますので、ぜひね、一回ここで動画止めていただいて、で、できればストップウォッチとかでね、時間を意識しながら早く解くっていうね、ところを意識しながらやってみてください。で、やってもらった後に分かんなかったり不安なところがあれば、今からね、自分が全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。では、早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。じゃあ画面下げますので、お待ちください。行くよ。で、一応参考記録でね、さっきやった時は6分10秒でね、できました。ただね、詰め込みすぎたと思う。板書量的にね、入りきるかがすごく不安なんですけど、まあ1番からやっていきましょう。まず 6a 割る、括弧マイナス2分の3と、まあ計算なんでね、サクサクいきたいとこなんですが、まあ、分数の割り算は結構ミスしやすいので、一応、途中書くと、まあ、その暗算でできる方はそれで構わないんですけど、割り算分数の場合は、掛け算に直してしまって、後ろを逆数ね、分母と分子を入れ替える逆数に変えてしまいましょう。こういう風にね。で、プラスとマイナスの掛け算なんで答えはマイナス。で、3とここが約分できるから、4a。だからマイナス 4a ですね。で、まあ、すっごい小さいことなんですけど、受験生の方ね、特に高校受験の方ね、頭の片隅に置いといてほしいのが、普段って、x がやっぱり多いんですよね。こうやって xy 使う問題が非常に多いんですが、受験時にポロッとこういう計算で a が出たりするんですよ。たまに違う文字も出たりしますけど、で、普通にね、計算しようと思って、引っかかんないようにしなきゃって解くじゃないですか。で、なぜか a で計算してるのに、答えの欄に x って書いたりするんですよね。普段 X 使ってるから。あのね、やりがちなんで割と。で、気をつけてください。そういうミスがあるんだっていうのを頭で意識してれば、そこはね、避けられますんで。いいかな。で、次ですね、引き算と割り算入ってるので、割り算から先にやります。こっちが先ね。なので、まあ、9マイナスは、そのまま置いといて、マイナス15割る3がマイナス5ですよね。だからこう、カッコでしてこうなると。で、マイナスマイナスになったら符号が両方変わるからこうなって、9足す5になる。つまり、答えは14と。はい、ミスってね、赤連続で書きました。失礼しました。ごめん。ここから色変えますね。で、次、ルート54ですね。ルートが出てきたら、まあ、ルートの中身出せないかな。ルート簡単にできないかなっていうのも意識してください。で、54っていうのは、9×6 ね。9×6 54。で、9を使ってるってことは3の2乗なので3が出てきます。つまりルート54っていうのは3ルート6です。で、こっちはそのまま4ルート6ね。ルートの足し算引き算っていうのはルートの中身が揃えばすることができると。ルート6揃えましたね。そしたら外の3と4を足して7。で、ルートの中身は変わりません。足し算引き算の時はね。で、これで OK。で、次ですね。まあ、これは掛け算なんで、そのままやっていきましょう。ここ、約分して3と2ですよね。つまり数字は3分の10になります。で、あと文字。x2 乗と xy なんで、x2 個と1個だから3つになって3乗。y は1つありますんで、3分の10、x3 乗 y とこうなります。で、ルート、もう一丁行きましょう。で、さっきも言ったように、ルートの中身、まず出せないかなってチェックします。18。18は9に18ですね。つまり9、さっきと同じです。3の2乗使ってるから3が出てきます。つまり、ルート18は3ルート2だと。で、もう一個。ルートが、分数でね、出てきた時に、ルートが分母、下にある時はもう有理化します。有理化。で、有理化はどうやるかっていうと、ちょっとこっちで消しちゃいますね。後で。ここにあるルート2を分母と分子に両方かけます。こうやって。そうすると、ルートっていうのは同じものをかけるとルートが外れるんです。つまり、ルート2かけるルート2っていうのは2になる。ルートが外れてね。そうすると、外の世界と外の世界、ルートのね、外と外は約分ができます。外の世界と中は約分できないから気をつけてください。つまり、ここは約分できて1と2。だから残ったのが2ルート2ですよね。だからこのルート2分の4っていうのは有理化すると2ルート2とこう直せます。で、さっきと同じ。ルートの中身が揃えば引き算はできるから3-2で1です。でも1ルート2とは書けないので
答えはルート2。1ルート2って書いたらバスクだからね。これで OK。で、次、連立ですね。で、まあ、これは揃ってないので、まあ、第2法でね、やりたい方は第2法でも全然 OK なんですが、まあ、揃えに行きましょう。下に2をかけて、2、X を揃えます。2をかけると、こう。6。で、忘れず、右辺にもかけます。必ずね。で、そうすると、2X、2X 揃ったんで、引き算しましょう。X 消えます。ここが、プラスに変わる。だから、11Y。ここが、マイナスがつくから、マイナス11です。で、これ計算すると、y イコールマイナス1となります。入ってるよね ?OK, OK. あ、下も全然いけたね。ちょっと下に行こうか。ここでいくか。y イコールマイナス1と。で、それを元の式。で、個人的にはね、元の式で2をかけた後の式とか、引き算した後の式とかには入れない方がいいです。結構ミスが出やすい。そうすると。だから、ここでチェックするんじゃなくて、もともとみんな、もう、小宮さん、これ動画だからちょっと難しいですけど、テストの時っていうのは問題用紙がありますよね。問題用紙の元々の書いてる一番最初の状態。そこの式に入れてください。どっちかに。で、この場合は元々の下の式が、x-3y イコール7なんですよね。多分こっちは簡単。まあ上に入れても構わないんだけど。で、y のところにマイナス1を入れると、x-3 かける -1 だからプラス3です。で、こう。で、計算すれば、4となるので、x イコール4。まあ、答えの書き方はね、ちょっと違う方もいらっしゃると思うんですけど、x が4、y がマイナス1で OK です。では次、7番ですね。x イコール19の時に、こいつの値を求めなさいと。まあ、19は後で使います。もし、やり方が思いつかなかったら、もう19って言ってくれてるから、ここに19入れちゃいましょう。19の2乗。つまり 19×19 ね。で、マイナス 10×19 ってやれば地道でも解けます。いい?綺麗な解き方をしなくたって構わないんです。得点取れることが大事なんだから。いいかな?ただ、今はね、一応こう解き方の説明なので、王道の解き方をやりますから、そっちはできればね、覚えてください。で、どうやるかっていうと、まずは因数分解ですね。しましょう。このタイプは必ずできます。因数分解が。で、かけて、プラス9のコンビ。かけて、プラス9ね。のコンビで、しかも足して、マイナス10になる数字のコンビを探すんです。この因数分解は。で、9は 9×1 とか、3×3 とか、まあ、マイナス 9×-1 とかいろいろあるんですけど、今回使うのは、マイナス 9×-1 です。そうすると、かけて、プラス9。足して、マイナス10のコンビだからね。これで因数分解が完了。で、これをした後に、X のところに19をぶち込みます。で、入れるとね、左の括弧は 19-9 です。つまり、10になります。で、間違いないんでね、ここの括弧の間は掛け算です。隠れてるのは。かける、右の括弧は 19-1 だから、18。つまり、10×18 だから、180で、これで OK。ただ最初に言った、そこの状態で19を入れたとしても必ず180になりますので、どっちでも構わないです。ただこっちの方が早い。圧倒的にね、ミスも少ないと。で、8番二次方程式ですね。で、まあ二次方程式、やっぱり試験に出やすいのは、解の公式を使わせるのが非常に多いです。で、結構みんなが受験問題とか、難しいワークとかをね、いっぱいやっていくと、そっちに流れるんだよね。解の公式だったり、因数分解の公式使ったりとかするパターンが多いんですけど、急に、これ一番最初なんだよね。実は因数分解習った時の、最初の方にやるやつで、はっ!ってなるんだよ。どうしよう?みたいな。って方が多いんで、今回ちょっと入れました。意図的にね。これどうやるかっていうと、一番最初の技、くくり出しね。同じ項を前に出すんです。これ x2 乗と 3x で x が共通なんで1個出すと。で、これで因数分解終わり。くくり出し終わったから。で、こっから求めるやり方は、まあ、ちゃんとね、ちゃんとってか、書くと、x がさ、x プラス0なんだよね。まあ、x が出てる状態があったら、答えに0が入ると。で、x プラス3、こっちのね、ところから答えを持ってきて、0とマイナス3になりますよっていう。これで終了です。で、一応なんでこう持ってこれるかっていうと、今、x かける x プラス3が0なんだよね。これ、変でと、掛け算を入れて書くと。
で、かけたものが0になるには、どっちかが0ならいいんだよね。例えば0かけるほにゃららって0だし、なんとかかける0って0じゃんか。だから、こいつが0になるか、つまり x が0になるか、こいつが0になる。つまり x プラス3が0になるから、移行すると x イコールマイナス3ですよね。だからこの答えになります。ちゃんとやるんだったら。いたら試験の時はやっぱ時間が命なので、もうまあ、問題演習いっぱいやっていけばさ、この括弧が来たら、あ、マイナス3かってわかると思いますんで。もともとはそういう式なんだよっていうことは頭に入れといてほしいですけど。いいかな。で、次は1次関数ですね。直線 y イコールマイナス x プラス7こいつに平行で4のマイナス1を通る直線の式を求めなさいと。で、直線の式を求めなさいと言われたら、もう、あ、y イコール ax プラス b 使おうねってもピンときてください。直線は。直線はこいつです。ただし、今から a と b が分かれば直線の式が出せるんですよ。ここの数字が欲しい。a と b の。で、ほにゃららに平行。こいつね。ほにゃららに平行って言われたら、傾きが同じです。平行っていうのはこのまっすぐの直線がこういう状態だから。傾きが同じなの。傾きっていうのはここの数字です。こっち。まあ1隠れてるけどね。だから、A はマイナス1を使っていいよって言ってるの。平行って言ってるから。A イコールマイナス1。だから、本当は Y イコール AX プラス B って置いてスタートするべきなんだけど、A が分かってるから、だからこうマイナス X にしちゃっていいよって、マイナス1入れてね。まあ、1は書けないからさ。で、あとは4のマイナス1を通りますと。4のマイナス1。それを通るって言ってるから、これの X に4、Y にマイナス1を代入するの。こうやって。で、そうすると、B イコール3ってなる。で、もちろん答えの欄に B イコール3って書いちゃダメだよ。直線の式を書けって言ってるから、ちゃんと式。Y イコール、で、マイナス X はもう最初から分かってるから。で、B のとこに3を戻してあげて、プラス3と。で、これで終了となります。いいかな。結構ね、1次関数のこのタイプ、好きじゃなかった子はね、ああ、わかんない、苦手っていうかいるんだけど、やることすっごいシンプルなんで、取っちゃおう。3点4点も、もらえるからね、これでね。さて、10番。ここからちょっとね、厄介なのが続きますが、まずは、五角柱 ABCDE、ふにゃふにゃらっていうね、一応書きましたけど、ここです。五角形ね。五角柱が。で、AF とねじれの位置にある辺の数を求めなさいと。で、AF が今どこかっていうと、ここです。ねじれです。で、ねじれの覚え方っていうのはちゃんと覚えるともうちょっと難しくなるんですけど、中学校の範囲でねじれが出てきたとき、一番シンプルでね、この覚え方は全部に適用できないんだけど、大体の問題でいけるのがよ。で、なんで覚えるかっていうと、まずねじれを探すんだよ。探し方は、これちょっと消しちゃうけどごめんね。ちょっと右入んなくなるから。平行なものをまず消します。平行。こういう平行な状態ね。今、まっすぐ下だから、ここダメだよ、平行ね。まあ、だから縦のさ、部分は全部平行なんで、まず消します、平行を。いい。ねじれを探すんじゃなくて、消去法で残すの。平行を消してください。で、もう一個は、その、まあ、AF っていう主役あるじゃん。こいつとって比べるやつ。そいつに接してるもの、つまりくっついてるものを全部消してください。で、そうすると、ここさ、この線ってここくっついてるじゃん、ここで。ここもくっついてるよね。で、ここでくっついてるから、ここもダメで、ここもダメなんだよね。こうなってる。で、残ったのがねじれです。残ったのがねじれ。どこが残ったかっていうと、1、2、3、4、5、6と。だから答え6。っていう感じ。まあ、辺の数ポンつけなくてもいいか。6でもいいかな。6にしとこうか。っていう問題。で、さっき、今ね、ちょっと復習すると、ねじれが特に慣れてない子っていうのは、まず、平行なものと、その主役ね、主役に接してるもの、くっついてるものを消した残りがねじれと、まず覚えてください。で、何がダメかっていうと、本当は、同一平面上がダメなんです。同一平面上。で、これをちゃんと説明するんだったら、今ね、こいつが主役だったらまだいけるんですけど、例えば、ここが主役になった時だと、この方法だけだと倒せないんですよ、実は。倒せない。なんでかっていうと、ちょっともうね、ごちゃごちゃしますが、こいつね、平行なのはここしかないんで、これが×なんです、まず。×。で、接してるもの、
こいつダメですね。くっついてるから。で、ここの縦もくっついてる。ここもくっついてる。ここもくっついてると。で、接してるものと平行形したから、もうあと残ったのが全部かっていうと、実は違うと。何がダメかっていうと、こことここがダメなんです。ダメ。なんでかっていうと、同じ平面、同一平面と同じ平面ね。今、ここの辺っていうのは、上のこの底面の上に乗ってる辺ですよね。同じ面の上にあるのは全部ダメなんです、ネジで。なぜかっていうと、こいつも延長すると同じ平面になるからね。延長した時、伸ばした時に交わるものもダメなんです。そう。だから本当はそう覚えるべきなんですけど、割と、この二つを削除した状態でも解けます。解けますが、もしよかったら、余裕があればこっちまでちゃんと覚えてください。今までチェックしてきて、まあ、8割9割、まあ、80%、90% の問題はさっきのこれで解けます。大体。大体縦が主役になりやすいんでね、こういう状態だよね。っていう感じで。お願いします。じゃあ消しますね。平行な辺の数とか、垂直な辺の数とかさ、これ多分中1の時に習うんですけど、やってんですよね。でも、受験で出てくるのはほぼねじれです。出てくるのはね。さあ、あと4問。入る気がしないね。ちょっと画面下げるかもしれないけどね。11番行きましょう。で、11番はですね、半径6、中心角40度の扇形の面積です。で、今これ公式勝負です。扇形の面積。もうお面って書いたら何かわかんないね。扇形の面積。公式行きましょう。で、扇形の面積っていうのは、もともと扇形は円の一部です。ケーキのホール、まん丸のね。ホールケーキでもいいし、ピザの一枚でも構いません。まん丸のものの一部、切り取ったやつ。こうあったところの、こういう、このぐらいのこのショートケーキのね、この部分とか。これが扇形です。切り取ったものがね。だから、元々の公式は、円の面積の公式にすごく近いんです。中学校でも習ったし、小学校の時も習ってるね。面の、円の公式は。で、円の面積っていうのは、ちょっとひらがなでいきますよ。ひらがなでと思う。言葉でいくよ。半径かける半径かける π なんです。小学校の時は 3.14 で習ってるかもしれないけど、今は π ね。これが円の面積。で、扇形っていうのはその円の面積に360分の a っていうのがくっつくの。いい、ちょっと下げるね。360分の a。a は中心角です。これが公式。いいかな。で、それを使うと半径4って言ってるから半径4だよね。嘘 !6 だ。だから、6×6×π×360分の40 です。中心角40なんでね。で、あとはこれ計算していく。で、基本的にはここ先約分しましょう。0切りします。1個ずつ。で、36と4っていうのは4で約分できるから9が残る。で、ここちょっと36にしちゃいましょう。そうすると9とこれで切れるから、残るのが 4π。で、面積なんで平方センチメートル。これで終了と。形、どんどん下げるよ。ごめんね。失礼。なります。いいかな。これが円の、やばい。扇形の面積。で、次ですね。12番が自然数の問題。これね、引っ掛け問題。引っ掛け問題っていうか、引っ掛かる子が出てくるので気をつけましょう。もともとは、8、小なりイコール、ルート N、小なりイコール9と、これ満たす N 探しなさいっていう問題で、よく出てきます、このタイプの問題。で、これは真ん中だけルートになってるので、全部ルートで揃えます。これが8と9がルートじゃないと困るんでね。で、どうやるかっていうと、今までみんな、ルートの数、例えばルート25が5ですよねって直すんだけど、逆ってあんまりやらないんで、実は慣れてないと一瞬戸惑うんですけど、直し方っていうのは、ただ2乗するだけだからね。8って何かっていうと、2乗するから8波60してルート64です、こう。はい、9って何ですかって。81。くくね。じゃあこれ満たす N 何かって。もうルートなんて無視していいんです。N は64より、おい、64以上で81以下。だから64と81の間のいくつあるみたいな。それだけです。満たすものだからね。で、何がミスるかっていうと、あ、じゃあ81から64の間の数ですよね。81-64。して、17個っていうね、これが一番出るミス。これミスだからね。間違ってる。これ何がまずいかっていうと、足す1するんだよね。これ1個足すんです、これ。18個です、答えは。18個。あ、こう書いておくか。
で、これは、実は小学校低学年でやってる何番目っていうやつの、まあ、考えと一緒なんですけど、81から60、まあ、81、まあ、と、人数でいこうか。81人いるとしてください。人数が。そっから64人抜くんすよ。そうすると、64番の人いなくなってるからね。64人抜いてるから。だから今、これ64に、イコールが入ってる。81もそうですけど、このイコールっていうのは、64も含みます。64、65、66数えていって、79、80、81までに何個入ってますかって聞かれてる。64まで引いてしまうと、64番の人いなくなっちゃうんで。いい。ただ64番いなくなっちゃった人の分の一人を足さないといけない。こうやって計算するんだったらね。もし心配だったら地道に数えた方がいい。64、65、66って。のが安全だよね。時間かかっちゃうけど。いいかな。まあ、式でやるんだったらこうなります。板書も危ういし、時間もやばいっていうね。ちょっとだいぶ長くなっちゃったけど。で、次、確率です。袋の中に赤が3個、白が2個、玉が入ってますと。で、同時に2個取り出すときに、取り出した2個の玉が同じ色になる確率を求めなさいと。で、色玉、もうこれセオリーですね。色玉のやり方は名前をつけます、ボールに。今、全部で5個、ボール使ってるんで、自分はアルファベット使っちゃうんですけど、A、B、C、D、E にします。で、あとは樹形図書く。樹形図。で、どうやるかっていうと、まあ、自分左側のやついつも丸つけて固定しちゃうんで、こう書くんですけど、A を固定したら、同時に2つだからさ、A、B、A、C、A、D、A、E ですよね。で、同時に2つっていうときは、A、B も B、A も同じだからね。赤が A、青が B だとします。A、B を取ろうと、B、A を取ろうと、同時に取ったとき同じことだから、書いちゃダメだよ。樹形図ね。だから、B、A は書かないんで、B、C から始まります。B、D、B、E ね。だから樹形図の一個ずつ枝が減っていくパターンです。こう。で、こうですね。で、樹形図書いて、最初 ABCDE って置きました。で、赤が3個、白が2個って言ってるんで、ABC、こいつが赤だとしましょう。で、DE が白ですね。ちょっと青でやっちゃいますけど。で、色を決めるんです、自分で。で、あとは樹形図書いた後に2個、同じ色はどこかなって考える。AB 同じですね。同じ。AC 同じ。ここは違う、違う。BC は同じです。BD、BE 違う。CD 違う、CE 違うけど、DE は同じ白なんで、ここは同じになります。ってことは、もともと樹形図書いた時に、枝は10個です。4、3、2、1で10個あったうちの赤がついたのは1、2、3、4。だから、確率10分の4。で、忘れず約分して、5分の2と。こうなります。いいね。色玉の時は名前をつけて樹形図を書いて解いてください。さあ、14番です。14番は、まあ、自分がたまに出す刺繍なんだけど、ちょっと刺繍というには少し難しい問題です。底面の半径が4センチ、表面積が84π の円柱がありますと、この円柱の体積を求めなさいという問題。で、左がいけるね。ちょ、円柱書きましょうか。待って。展開図書きたいからちょっと詰めますね。こう円柱がありますと。今ね。で、半径が4なんですよ。ここ。上もそうだけどね。半径が4。で、表面積、見えてる上とか下とか横とか全部足すと 84π になりますと。で、こいつの体積を求めたいのね。で、円柱、まあ、円柱だけじゃなくて三角柱とかも全部そうだけど、ホニャララ柱っていうやつは、体積の求め方は、底面積、ここです。底面積かける高さです。公式は。底面積かける高さ。今、下が4ですよね。ってことは、円の面積はさっきやりました。半径かける半径かける π です。つまり、4×4×π なんで、底面積16π って分かってるんですよ。問題は、ここの高さが分からない、今。高さがね。だから、ここを求めます。で、高さ本当は H って、だいたい置くことが多いんですけど、まあ、使いやすい X にしておきましょう。で、どうやるか。今、表面積分かってますよね。で、円柱、これを展開図、切って開きます。円柱を開いたものは、ちょっと大きさちっちゃくしちゃいますよ。長方形が来ます。これは、横のくるっと回ってるところです。外。筒の部分ね。で、上の蓋に円。下の底として円が来ます。これが円柱です。で、
今開いたら3つのパーツですよね。で、さっきやったように、下はここ16パイです。16パイ。当然、上の蓋も16パイです。で、あと、この長方形の面積を足したら全部で表面積84パイになるはずだと。で、長方形っていうのは、縦かける横です。縦かける横。で、縦っていうのは今、X です。開いた同じね、X。で、横がポイントで、横っていうのはここですよね。ここは、ここの長さと同じです。なぜなら、組み立てた時に全く同じとこにくっつくから。くるくるくるって巻いて、走行するわけだからね。ってことは、これ、円の円周なんですよね。円周。円周の公式は、直径かける π です。直径かける π。今、半径4なんで、直径は2倍の8。つまり、8π なんです、ここ。ここ。だから、こっちも 8π なの。横もね。ってことは、ここの長方形の面積は、縦かける横なんで、8π、まあ、8xπ だね。となります。なので、8xπ、こう長方形、足す上の部分、蓋と底、足すと16と16なんで32だね。32π。これが表面積なの、今。全部で。で、これが 84π でしたよって、しまった赤赤になってるよ。ごめん。84π ですよって言ってくれてる。じゃあこれ解きましょうと。で、全部 π くっついてるから π 切りしちゃってください。めんどくさいから。切る。で、あとは、8x イコール30に持ってくると52。これ割り切れないんだよね。いやらしいね。8分の52。で、4で約分すると、2分の13。これが高さです。高さ。で、高さが出たんで、最後。青にした方が分かりやすいね。ここから青でごめんよ。底面積かける高さだから、底面積は 16π。で、高さが2分の13だから、こう、体積はね。で、約分すると、ここ8になるから、8×13 なんで104。で、π がいるからね、忘れず π をつけてあげて、まあ、体積なんで立方センチメートルで、これで終了となります。ギリギリ入った、とかも詰め込んだ感じだけど。いいかな。今回はですね、ちょっと後半に図形の難しいというかややこしい問題をじゃあ多少入れたんですが、ぜひぜひ、まあもちろんね、全部14問、もう完璧しなきゃダメだよ、無理だよ、落ちるよ、なんては言わないんですけど、もし今回できなかった問題とか不安な問題があれば、他の難問よりは、勉強しやすいし、レベルがすぐ上げやすいものだと思いますので、ぜひ復習してもらって、みんなの力と得点にしてもらえたらと思います。では、今回はね、高校受験対策の詩集シリーズ、第35弾やらせていただきました。ちょっと長くなりましたけど、ここまでね、ご視聴いただきありがとうございました。